美味しいおにぎり作ろう、優しく包むほかほかご飯、一口食べたらほっとする味、小さな三角に愛を込めて。ふわっと炊きたて朝のご飯、夜はパリッと中身はない梅干しシャリか君の笑顔を思い浮かべて、美味しいおにぎり作ろう。春の風が頬を撫でる、君と自転車走る坂道、揺れる髪先、揺れるハート、後ろで抱く腕のぬくもり。
までも